日本人が英語を話せない本当の理由は？はい、つみやき。こんにちは、大西です。私は日頃トレーニングの動画をね、上げておりますけれども、こうやってたまにお話の動画も上げたりします。はい、常にですね、英会話初心者さんが英語を早く話せるようになるためにということに、ポイントを置いてお話ししていますので、英会話初心者さんということでしたら、どうぞチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい、今日のテーマは、日本人が英語を話せない理由は、本当の理由はっていうことですね。はい、これめちゃくちゃシンプルです。今日この動画を見ていただいて、私がゴールとしているのは、今あなたが英会話学習をされていて、いろいろやっちゃってなんか全部身についてない気がするとか、なんかいろんなものに手をつけてるんだけど、まあ、心ばかりが焦ってっていう感じのところが取っ払われるといいなと思います。あなたの英会話学習が効果的かつ楽しいものになるようにしていただけたら嬉しいと思います。はい、では結論から言っていくんですが、日本人が英語を話せない本当の理由はズバリ心の壁です。は？そんなことって感じですよね。はい、ちゃんと説明していきますね。私はこの12年間英会話初心者さんを毎日見てきました。ずっと見つめてきました。なんで英語を話せるようにならないのかな、そこをずっと考えてきました。そして英語を話せるように導いてきたっていうことですね。もういろんな生徒さんに当たらせていただいて、本当にこう思うことなんですけども、はい、心の壁なんですね、結局。はい、どういうことかというとですね、じゃあ例えばあなたは日頃 I can't speak English って言ってないですか？ I can't、 できないって言ってませんか？もうこれに集約されるかなと思うんですよね。日本の方は I can't speak English っていう方がとても多いと思います。はい、ここがこのね、心理状態が出てるんですよね。つまりどういうことかというと、英語を特別なものと考えているということです。英語を特別視している、なんかすごいものだと考えているんですね。はい、その心理状態が全てに現れてくるわけですね。で、視点をちょっと変えてほしいんですけど、今ね、日本のどこかの町に住んであると思うんですが、視点をぐーっと引いて地球にいる自分っていうのを考えてみてください。視点をぐーっと引いて地球の中にいる自分、ね、を考えてみてください。そしたら英語も日本語もインドネシア語もスペイン語も方言ですよね。世界の中で見ればそれぞれの地域の方言ですよねっていう感じなんですよね。日本の中だけで見ると、狭い日本の中で見ると、なんか英語ってすごい特別なものみたいな感じがするかもしれないんだけど、広い視野で見てみてください。あなたは地球上に住んでるんです。その中で英語も日本語もインドネシア語もスペイン語も一地域の方言と同じですよね。日本の中で、例えば私博多弁話せないんですよ、関西弁話せないんですよっていちいち嘆かないじゃないですか。まあそんな感じでいいっていうことなんですけれども、心の壁を取っ払うには具体的な方法があります。アクションプランをお話ししますね。この心の壁を取っ払えれば英会話上達します、必ず。はい、ではお話ししていきますね。はい、心の壁を取っ払うには緊張をなくすことなんですけれども、この緊張に2種類あるんですね。一つは筋肉の緊張、もう一つは心の緊張なんですね。この2つを取っ払う必要があるんですね。で、これには順番がありまして、同時に来ないんですね。同時に緊張をなくせないんですよ。まず筋肉の緊張をなくすことからなんですね。要は口、この筋肉が緊張していると英語って出てこないんですよね。はい、なので日本にいる限り英語を口から出す経験ってびっくりするぐらいないと思うんですよ。ほとんどないですよね。だからあなたの口は緊張してるんです、筋肉がね。まだ心ではなくて筋肉自体がです。筋肉が緊張しているので硬いから動かせないんですよね、そもそも。はい、なのでこの筋肉の緊張を取る手段が音読なんですよ。声に出して読むという作業です。
これを大量にやっていくと筋肉がほぐれて緊張感がなくなってくるんです。あなたの口が自由自在に動くようになるんですよね。まずはここからなんですよ。まずは口の緊張を取らないと、筋肉の緊張を取らないと動くものも動かないということなんですね。はい。で、日本ではその口の緊張、筋肉の緊張を取る方法がないんですよ。使うところがないので。だから音読を大量にやって筋肉の緊張をなくすわけです。これは自分でやれることなので可能なんですよ。全然可能なんです。はい。で、その一番の筋肉の緊張がなくなってくると、次に心の緊張を解くことができるんですね。この2番の心の緊張を解くには人と話すことなんですよ。はい。相手と話すことなんですね。はい。で、これが、まあ、外国人と話す機会がたくさんある方はいいんですが、基本的に初心者さんということになると、なかなかそういった場を持つのは難しいと思います。だから英会話レッスンを受けるといいわけですよね。その場でより良い表現とか言い回しを、教えてもらえますよね。だからより加速するっていうことなんですよね。で、ここで重要なことはその順番です。筋肉の緊張、1番目の筋肉の緊張がなくならないままに、2番の心の緊張はなくならないということなんですよ。口のね、筋肉の緊張がなくなっていくにつれて、心の緊張もなくなっていくんです。だから、この筋肉の緊張をなくすことをしないまま、心の緊張を外すことはできないってことなんですね。だからいつも申し上げていますように、ただ英会話レッスンを受けるだけっていうのは伸びないんです。だって筋肉の緊張を解いてないからなんですよね。ただ言って口がガクガクのまま、口が動かないまま英語を話そうとするので、頭が真っ白になるんですよ。この頭が真っ白になるっていうのは自然な現象だと思います。だって口がこわばってる、口が緊張してるのに心を込めるなんてできないじゃないですか。それは同時にできないことなんですよね。口自体が、筋肉がこわばっていて心を込める、そんなことはできないですよね。口の意識が外れて、口の緊張感がなくなって、口が軽やかになってくるにつれて、心を込める余地が入ってくるんですよね。心を込める余地が入ってくる。だからお話が出てくるんですよね。はい、それが英会話レッスンでやることなんですけど、普段あなたの学習が口の緊張を取る学習をしていなければ、出てくるものも出てこないんですよ。はい。そして口が動かないから心を込める余地なんて生まれない。だから頭が真っ白になってあわわあわわするわけですね、ということなんですよね。だから今一度思ってほしいのは、効率的な学習方法、効果的な学習方法っていうのをもしね、知りたいと思っていらっしゃるんだったら行動してください。行動してください。はい。ずっと探してても時間ばかりが過ぎていきます。そして実は真実というのはシンプルだと私は思っています。はい。そしていろんなね、学習方法があると思いますが、全ていいんですよ。全て意味があるんです。ただ私はこの英会話初心者さんが、この日本という英語を使わない国でね、英語を使えるようにするっていうのは、必ずこの緊張をほぐすこと、緊張をなくすこと、そして心の壁を取っ払うことが絶対に必要なので、それをするためにどうすればいいのかってことを考えた時に、まず1番目、筋肉の緊張をなくすこと、それは音読でです。大量の音読を日々やっていくこと。そして2番目に人と話すこと、これで心の緊張をなくすことなんですね。そして1番の筋肉の緊張がなくなってくると、あなたは口から自分の口から意識が外れます。そしたら心を込める余地が出てくるんです。自分の気持ちを投影できるようになってくるんですよ。これが英会話ですよね。この部分が増えていくのが英会話なので、はい。ということでお話をまとめていきますと、日本人が英語を話せない本当の理由は、単純に心の壁があることです。英語を特別視している。英語というのはなんかすごいものだと思っている。でも地球上で考えてください。超感図的に見て、あなたは地球の一員なんです。地球の住民なんです。地球という広い視野で捉えれば、英語も日本語もどんな言語だって一つの地域のコミュニケーションの手段に過ぎないんですよね。
うん、だから特別視する必要はないんですね。はい、でただこの心の壁っていうのはどうしても日本人にあると思うんですね。この心の壁を取っ払っていくのは緊張をなくしていくこと。緊張というのは2種類あって、筋肉の緊張と心の緊張なんです。でこれは同時に外せないんですね。まず筋肉の緊張を外していかないと、口が動くようになっていかないと心の緊張は取れないんです。口が動かないと自分の口ばっかりに意識がいっているので、心を込める余地が出てこないんですよね。だからご自分で音読練習によって口の緊張をなくしていく、これを作業をしながら英語を話す相手を持つ、それが英会話レッスンだったり何でもいいんですが、英語を話す環境を持つ、そこで心の緊張を解いていくわけですよね。これが同時進行なことが一番早いです。これが同時進行ある環境っていうのが一番早いわけですよね。どっちかでは遅くなります。今英会話レッスンをたくさん受けてるんだけど、なんか伸びてないなってもし思われるんでしたら、あなたは口の緊張をなくす作業をしていないはずです。つまり音読をされていないということです。これは口の緊張が外れてくると、その分に従って心の緊張が外れてくるんですよ。あなたが英語を早く話せるようになるために、今一度あなたの英会話学習で何が必要ないのか、そして何が必要なのか、今一度精査していただけるといいと思います。本日もご視聴いただきありがとうございました。 Thank you for watching. So see you next time. Bye.